試合スタート。一攫千金ヌーブルトレジャーハンター2回戦が始まりました。宝箱に入っている賞金10万円を目指していきます。全長が13メートル、高さが4メートルある大階段、ヌルヌルの中を階段を両手両足を使って登っていきます。まずリードしているのは小峠、一番人気です。小峠がリードしていく。そして斉藤も現在2位、第3位に小宮、そして狩野英孝も順調なスタート。ただ田中がおっと狩野英孝落ちていきました。斉藤も落ちていた。小峠も落ちました。自動的に小宮がなぜか1位になった。小宮が自動的に非常にスローに手足を動かしていく小宮です。小宮が慎重に動かしていきますが、後ろから田中が上がってきたぞ。小宮が1位、2位が田中、3位に小峠と斉藤がついています。斉藤落ちていった。さあ3人が並んで小宮がなぜか下がっている。地味に後退している。よく理由がわからないがガタガタ落ちていった。先頭が小峠に変わりました。先頭小峠、2位田中、3位が狩野英孝となっています。狩野英孝足をまたつかせていなくなっていきました。小峠人気に応えるか。順調に中央突破。ただ鈴木奈々はこの辺りから7回ほど落下していった。しかし小峠は順調にいくぞ。順調にいった。またいだ。スーパープレー、スーパープレーだった。田中スーパープレーの後ノーミスで落下。誰も階段を登っておりません。また一からのスタートになりました。小峠が速い。小峠が順調に上がっていく。ヌルヌルになれたか。小峠ここで落ちていった。角と一緒に落ちていきました。最後はなかなか階段を登れていない。現在2分経過いたしました。小宮がやはりスローに手足を動かして現在1位、斉藤がそれを追っています。さらに追うのが田中です。斉藤と小宮。